台風が来ると頭痛やだるさに悩む人へ。実はアラフィフ女性は自律神経や女性ホルモンの変化などが原因で体を一定に保つ力が低下しやすい時期。だから台風の影響を受けやすくなるんです。だけど全員台風で不調が出るわけではありません。台風が来ても元気な人はある準備をしています。続きはキャプションで解説します。必要な方に届きますように。